はい、おはようございます。今日ね、北海道からシシャモが入ってきたので、これをね、素揚げにするんですよ。これ、ムカワでね、いいシシャモが入ってきました。揚げるにしたってね、これ卵が入ってるやつ、これはオス、これはメス、大きい、これはメス。まあ、シシャモっていうのはね、昔のこれ、シシャモってアイヌ語なんだけど、飢饉になった時に、柳の葉っぱをね、シシャモっていうのは柳の葉っぱの魚って書くんだけど、柳の葉っぱを川にね、神様がね、こう、パーッと、こう、地元の人がこう、食べ物ないから、なんとかしてくれっつってこう、パーッと川に流したら、それがシシャモになったっていう伝説から、まあ、シシャモの葉っぱが柳の葉っぱの魚って書くんだけど、これね、シシャモもどきっていうのがあって、よくシシャモシシャモって売ってるんだけど、本物ってないんですよ、なかなかね。本物のシシャモ、北海道のキュウリウオなんですよ。海にいる魚ね。それをシシャモとして売ってるんだけど、まあ小学校の給食でもね、シシャモっていう風に出てるのはありますが、名前がシシャモで、商品名がシシャモで、生態的な、その生物学的な魚の名前で言えばキュウリウオであったりするし、だこれが正真正銘の学名からしてシシャモです。まあ、まあ、値段のこともあるんでね、なかなか本物を食べる機会というのはなかなかないんですが、このようにすごく鮮度のいい場合は、まあ、刺身もできるんですが、やっぱりね、こういう魚っていうのはアニサキがいるので、やっぱりちゃんときちっと火を入れる。それがやっぱり常識で。アニサキってのは火に弱いですからね。ただ、煮たり焼いたりするときに、さっと煮る場合は、その程度じゃアニサキはね、死にませんので、気をつけるようにということです。あ、これから水取れましたね。じゃあ早速これ素揚げにしていきます。北海道のムカワのシシャモが入荷しました。まあ冬です。冬到来となりました。今日は以上です。また明日。